ではね、預かりの、レックス700を調整、上空フライトのね、調整したいと思います。とりあえず今、バインドだけね、しました。この前ね、おとつい、プロポ忘れてね、自分のプロポで設定してから、データをね、ゆうべ、移動しましたんでね、バージョンがちょっと違ったんでね、もう手入力で入れてます。はい、スイッチ確認 OK のモーターカット入れた状態でいいかな。一回外しておくかで、受信機電源をつけまして、ちょっとこの受信機電源もね、ここ配線が長いんでね、まあブラブラして振動でね、外れることはまずないと思うんですけどね、キーコネクタなんで結構きついんで、念のためですね。はい、今、キャリブが終わりました。はい、でブルーテントですね。これはたまにね、バインドしたての時はね、ブルーと赤のね、点滅になったりするんでね、その時はもう一回電源を入れ直して、はい、じゃあメインをつなぎます。メイン電源のコネクタが、はい、モーターカットしてキャノピーをはめます。ノーマルピッチのね、設定はね、もうこの、おとつい済ませましたんで、あとはね、上空の設定になります。で、ちょっとキャノピーはね、新しいのはまだゴムチンがついてなかったんで、急遽ね、自分ののをつけますけど、まあ穴の位置が一緒なんでね。で、モーター回らないよね。はい、で、まあ、これについてきたね、キャノピーか。キャノピーもあるっちゃあるんですけどね、もし何かあったとき、そのキャノピーがね、割れたら、もう予備というか、次がないんで、いいかな。ちょっとタイヤはね、真上あるんでね、眩しいんで、なるべく、下の方でやります。はい。ちょっとこれ、ダメだ。さっきゼロにしたのにトリムが入ってる。基本ね、三軸っていうか、まあ、バーレスのジャイロ、これはね、トリムがね、入るとね、厄介になるんで、要はニュートラルズレとか起こしたり、しますんで、トリムはね、触らないようにですね。まあ、触っていいのはスロットルトリムだけです。はい、じゃあ入れ直します。モーターカット解除してきます。はい、じゃあメインをつなぎ直します。普通はね、アンプ、まあ、最近のね、アンプはデック内蔵でね、まあ、メインのバッテリーから電源供給なんですけど、アンプからね、このタイプは結構ちょっと前の初代だったかな、うん、なのでアンプの方にベックがないんで、外ベックになりますんでね。外ベックのいいのはね、調整の時にモーターが回る、心配がないといういい点があるんですけどね。こういった起動して飛ばす時はちょっとね、難点になるかな。風はこっちからですね、下流の方からです。はい、今日はちょっと船が出てるんでね、川の方には行かないようにしないとね、人の上で飛ばすとあまし良くないんで、なのでちょっと自分がバックします。一応ね、数値はね、大方、アイドラップ1、2、3、全部入れてるんですけどね、まだちょっとわからないんで、とりあえず、ホバリングから、アイドラップ1を入れてみます。
ょっと待ってよ、モーターカットして、録画 OK ですね。はい、行きます。モーター解除。で、はい、いいですね。じゃちょっと、上に上げて、アイドアップ1の時にね、急にピッチが下がるとね、あれなんだよね。はい、アイドアップ1。うん、そんなに下がらないし、いいですね。で、アイドアップ2は0ピッチなんでね、ちょっと下がると思います。はい、ちょっと下がります。あ、2も特に問題ないですね。はい、じゃあノーマルにします。はい、じゃあアイドアップ3いきます。3。はい、特に問題なさそうですね。なんかマイルドだな。エルロン打ってるん、うん、がガッと打ってるんですけどね、ちょっとおろそう。ですね、おかしいな。デュアルレートね、ノーマルは、まあ、一応75の40、マイナス40ですね、入れてるんですけど、アイドアップ1、2、3はね、100、0にしてるんですよね。はい、100、0なんですけど、なんかまったりな。ああ、でも動き、早いか。早いですね。はい。じゃあちょっとフリップからいってみますか。またテールが、あ、これ毎回緩む。フリップがね、予想よりも遅かったらね、ちょっとびっくりするんでね。ちょっと高めでやります。3。フリップ。あ、やっぱ遅いですね。でもまあ、どうだろう。入門の方ならいいか。綺麗に回るんだけど。はい。綺麗に回ります。はい。ノーマルにします。基本この機体がね、F3C なんですよ。F3C 機にね、レックス 700X のヘッドをね、つけてますんでね。一応バーレスっていう形になります。マイクロビースターは 5.2 ですね。フリップレートとか確かあったような気もするけどね、基本自分は終わらないんでね。はい、じゃちょっと、タイムがあれなんで、もう電池1本しかないんでね。アイドアップ1。ちょっとハンチングしないか確認します。はい、全開飛行します。ハンチングしません。はい、OK です。じゃあ、アイドアップ2。はい、2も問題ないなくハンチングしませんね。問題なくいい感じで、飛びました。はい、ノーマル。はい、再度ちょっとノーマルのね、調整、微調整ですかね。ちょっとね、気持ち回転が低いかなと思うんですけど、
ちょっとこっち行きます。はい、もう少しね、スロットル上げとこう。スロットルカーブ75ぐらいにしときましょう。じゃあその、3番、2番、4番もね 5% 上げて85、75ん、これ最後2番が65になってるけど70にしようか。85にしようか。はい、ちょっとテールがね今カタンカタンいってるんですけど、今タイム的にはまだ2分余りですか。1分と2分で、これ確かこれ 5分6分タイマーなんで、今、4分ぐらいしか飛ばしてない感じになりますけど、とりあえずちょっとあのテールローターが こっちはね緩んでるっていうか、まあこのネジがね微妙にね緩ますだけでもね結構緩、あのこの紙がねあれなに変わるんでね、ほんのちょっと抵抗があるぐらい。ほんのちょっとで結構変わるから。まあ基本ナイロンナットなんでね、あの外れたりはしないんですけど、あのさっきもねカタカタ言う時にね、あの回り始めとかここはねガツンとねあの痛めてしまうんでね、なるべくカタンカタンにならないように。ちょっと今スロットル触ったんでちょっとホバリングしますけど、今スロットル上げたんでね、早めに離陸すると思うんで、ピッチカーブをね若干 2ポイント、43を41にしよう、53を51、26を24かな。モーターカット解除していきます。あ、またキャノピーが、あのキャノピーほんと緩むね。うん、音はいいんだよな。スティックはねセンターが若干どちら上か、上ですね。ちょっと今風が入り込んでちょっと安定しないんですけど、はい、モーターカットで、どちらかというと、うん、ピッチかスロットルかって言えばちょっとスロットルいじろう。75、78、85、83、75、73ですね。3番、4番、2番の順番に、ね、自分がやってます、はい、これで回転数が上がるんで、早めに浮くと思うんですけど、まだ上ですね。はい、もう一回スロット上げるか。あんま変わんない気がするんだよな。75、
78、80、73、75、83、85、ちょっとピッチもいじるかな。ちょっと1ポイントずつ上げましょう。41を42、ほんのちょっとだからあまし微妙なんですけどね。51を52、24を25。はい、あと、1分ほどで6分で、うん、ですね。さっきアイワープ使ったからね。はい、あ、またテールがちょっとまた緩む、毎回緩みますね。はい、うん、ハイレベルでハチェック。風が入ると浮くんですよね、これが。今ほぼ センターですね。はい、センターで、お肩をいい感じですね。回転数もいい感じです。はい、じゃあもう今タイマーが6分タイマーかな？あ、ちゃうな。今5分タイマーになったけど、アイドアップ使ってるんでね、ちょっと早めに押しましょう。なるべくね、平らなところに下ろさないとあれなんで。ちょっと若干これ左に傾斜してるんでね、ほんと。はい、これで一応まあアイドアップ、1、2、3、ですね、一応全部設定が完了しました。うん、なかなかいい感じだと思います。うん、本当ならね、本当 H1 をね、つけて納品したいんですけどね、なんだろう、なぜかこの機体と相性が悪いようでね、H1 をつけるとなんか暴走してしまうという、うん、なんとも言えない。うん、多分、自分的にはダイレクト、サーボからね、ダイレクトじゃないから、それが原因しているのかなと思うんですけどね、若干、反応が遅れてるのか、うん、これですね、基本、これも今ね、サーボからね、この両引きのリンケージで、スワッシュをね、操作するんですけどね、だいたい今のね、機体はね、ここにね、サーボがついててね、ダイレクトにね、操作されてるんで、もしかすると、そのが原因かなと、自分的には思います。うん、はい、じゃあこれで、一応、完了になりますね。こちらにベックつけてますんでね、ちょっとモーターがね、やっぱしちょっと前の手なんでちょっと熱いかな。はい、以上になります。